こんにちは。隙間のリリーです。メディアのためのハワイ語ミニ講座の番外編として、今日は Zoom でお届けしているメディアで学ぶハワイ語のカピリナをご紹介した時の講座を少しご紹介したいと思います。ラーイエイカバイは不当の王族として生を受けたラーイエイカバイなんですけれども、男の子を望む王に殺されそうになるんですね。それで囲まれてひっそり暮らすことになるんですが、その場所がラーイエというラーイエだったとされています。これはラーイエイカバイの名前の由来だとされるイエイエっていう植物の写真なんですけれども、この赤い色合いが好奇心のシンボルでもあるんですが、幹を持たないんですね。他の植物の幹や岩に巻きついて成長する。でもし巻きつくものがなければ地上を這うような、そんな植物です。そして、ライエカバイのストーリーにもその植物のイメージがなんとなく重なるところがあるんですね。ライエカバイは鳥に守られながら、これはアッパーパーネですね。ヘレパイオ、イービ。そんな鳥たちが物語には登場します。その講座では、ライエカバイのストーリーをたどりつつ、ネイティブの人がどんな風に今、ライエカバイを捉えているのか、古い研究所なんかで捉えられているライカバイとはどう違うのか、そんなこともお話ししながら、ライカバイの世界観を解説しています。これは講座の教材なんですけども、なんといっても重要なのはこの繰り返しの部分ですね。オカピリナアカウア、オカピリナアカウア。ここのところを私はこんなふうに訳しました。私たちがこれから結ばれること。そう、私たちが結ばれることこそが私の願いなんです。カペリナっていうのは、ライエカバイを求めてパリ売りまで出かけていったカウアイ島の王子、アイオヒコプアの思いが切り取られているメデなんですけれども、彼は彼女と出会うことはなかったんですね。そんなあたりもハワイ語をじっくり辿ってみると分かってくるんですけれども、カピリナについては、その講座は終了してるんですけれども、録画で受講していただくことも可能です。録画受講については私のブログ、隙間のリリーのハワイアンソングブックの方でご案内しておりますので、よかったらそちらの方見ていただけたらと思います。